バイバイ。そしたらグラニュー糖を加えます。お塩もちょこっと入れます。はい、そしてこちらは溶き卵を2、3回に分けて入れます。ではこれをボウルの中にふるっていきます。そしたら最後ミルクを加えます。で、今回はダイソーでこんな可愛いカップケーキの型を買ってきたので、これで焼いていきたいと思います。2色入りです。可愛い。準備ができました。では焼いていきたいと思います。